世界のジャパンチャンネルへようこそ。ナビゲーターのレイナです。日本では燃える燃えないに瓶や缶などゴミの分別をするのが当たり前で、それはゴミを回収する収集車も同じです。しかし海外では少し違うようで、日本のゴミ収集車を見た外国人は驚く人が多いそう。今回は外国人が驚いた日本のゴミ収集車の姿に関する話題と、この話題に対する海外の反応を合わせてご紹介していきます。この動画が少しでも良かったなと感じていただけたら、チャンネル登録と高評価ボタンをお願いいたします。それでは行きましょう。海外で話題となっていた映像は、日本に住んでいるある外国人が撮影したもので、ゴミ収集車の作業員の人がゴミを回収している様子が収められています。まずは実際の映像を見てみましょう。日本人からすると日常で見かける普通の作業風景かと思いますが、外国人の目にはゴミをしっかりと分別していること、そして収集車の車体が綺麗なことが大変な驚きだったようです。この映像を見た海外の人々からはたくさんのコメントが寄せられていましたので、その一部をご紹介します。海外の反応。ああ、そうか。俺たちとは取り組む姿勢が違うんだわ。日本が好きな理由は100万個あるけど、この光景はその一つだ。東京という大都市がなんであんなに綺麗なのか、この映像でその理由が分かったよ。こういう日常の小さな物事から日本がどういう国なのか分かるよね。私の国と比較するのも恥ずかしい。これは普通に驚くわ。俺たちは日本から何年も遅れを取ってるな。日本のゴミ収集車ってあんな小さいのね。私の国は倍くらいあると思う。それにあんなに道路は綺麗じゃない。分別もすごいけど、街が綺麗に保たれているのは日本人という人間力な気がするな。こういう国ごとの違いがわかる動画は面白くていいね。僕の国も地域によって違うけど、ひどいところはかなり汚い。ゴミってあんな細かく分別されるものなんだね。こっちでは全部一緒に捨てるだけだよ。全部の収集車がああやって分別しているのかな。いや、なんとなく日本ならゴミ収集車も綺麗、そんな気はしてたんだよ。だけどあそこまでピカピカなのはさすがに驚くわ。僕の国は洗車をした形跡のない異臭を放つ車だ。こういう光景が先進国と発展途上国との違いなんだろうな。発展を考えることももちろん大事だけど、その国に住みたいかどうかも同じくらい大事だと思うから、日本の真似をして根本から改革してほしいね。日本人は自分の国のことをちゃんと考えてるからなんだろうね。こっちの人間はテレビとサッカーのことしか興味がない。その差が現れているんだよ。あんな綺麗な車がゴミ収集車だって？おいおい、日本は一体どうなってるんだ。僕の国は真っ黒の車で、ものすごい匂いを放って走っているよ。運転手さんが大事に乗っているからあんなに綺麗なのかな。教育なんだよ、大事なのは。あと習慣もそうだけど、日本は規律がすごすぎる。人としてっていう当たり前のことができるから僕は憧れているんだ。少なくとも私が住んでる町だと、片側2車線の大きな道にすごい匂いがする液体を垂れ流しにしてる。リサイクルなんて概念もほとんどない。それなのに国内だと私の街は革新的なんて言われてるんだ。俺が住んでる地域はゴミなんて全部まとめて捨ててるよ。ゴミ収集車をあんな風に思いながら撮影してる人は他にいなそうだけどね。収集作業している人もちゃんと丁寧な仕事をしてるしな。こっちじゃ収集口をゴール代わりにしてバスケットやってる。トラックのカラーがいいね。青って綺麗なイメージがある。日本は模範にしたいくらい道路もゴミすらも綺麗な国だね。
ゴミですら綺麗って日本はどうなってんだよ。いつも驚かされるわ、日本には。分別をちゃんとすると匂いとか抑えられるのかな。日本の人いたら教えてくれ。まさにリサイクルっていう光景だね。素敵な動画をありがとう。私の国に持ち帰りたい。日本人の心を。確かに初めてこれを見たら驚く海外の人は多いだろうね。素敵な映像を撮ってきてくれてありがとう。俺が日本を好きな理由は、すべてが常に清潔に保たれてるからだ。素晴らしく規律がある国だしね。ゴミ収集車も綺麗とか、笑うしかないわね。リサイクルが浸透してるのも素晴らしいと思う。日本って綺麗な国のイメージがあるけど、この映像を見て 100% 納得したわ。私の国だと、ゴミ収集車は道のど真ん中に止めて作業してて、渋滞しちゃっても気にしないんだよね。日本の清潔さに衝撃を受けてる私、尊敬すべき国ね。なんとかこのシステムを私の国に導入できないかしら。以上が海外の反応でした。ゴミの分別をしない国が多いことに驚きましたが、収集車が綺麗と言われることにはさらに驚きましたね。ここまで動画を見ていただいた方は、他の国のゴミ事情が気になっているかと思います。ここからはアメリカのゴミ事情についてご紹介していきますので、日本とどういった部分が違うのか見ていきましょう。日本はゴミの分別について細かいルールが決められています。例えば、ペットボトル本体とプラスチックのフィルム、そしてキャップと3個に分けますが、アメリカではこういった細かい分別はなく、基本的に決まっていることは、普通のゴミと資源ゴミの2通りだけだそう。また、その分別に関しても厳しく取り締まっているわけでもなく、人によって分別はそれぞれなので、すべてまとめて一つにして出す、なんてこともよくあるそうです。特に大学の寮やアパートのゴミコンテナの場合は、誰のゴミなのか?ということを特定するのが難しいため、基本的に分別をしている人の方が珍しいとのこと。そんな学生やアパートに住む若者のせいなのか、ゴミの分別などは気にせず、何でもかんでも入れてしまうため、コンテナはいつもパンパンになって、蓋も閉まらない状態になっているそうです。また、ゴミ収集車が来る回数は、日本に比べてアメリカは少ないそう。日本では、週に数回のペースで収集車が頻繁にゴミを回収しに来て、瓶の日や燃えない日に燃える日など、分別ごとに収集車が来ると思いますが、アメリカはどうやら少し違うようです。アメリカでは週に1回、多くても2回ぐらいしか来ないため、ゴミのコンテナがパンパンになっていることは日常茶飯事だそう。日本ではゴミ捨て場がパンパンになっていたり、溢れたりしていることはほとんど見かけないので衝撃ですね。次に廃棄の仕方ですが、こちらの方法もアメリカと日本では違います。日本では集められたゴミは焼却炉で焼却する方法をとっているため、費用も他の国に比べてかなりかかっている状況です。その理由は、日本は土地が狭いため、焼却するのが一番理にかなっている方法だからだそう。逆にアメリカは、日本と比べて土地も広いため、廃棄物のほとんどを埋め立てることで、焼却という方法を選ばず、ほとんどのゴミを埋め立てるという方法で、費用を削減して処分をしています。日本に住んでいると、常に清潔に保たれている地域が多く、それは住民の人々がルールを守っているからだと思います。テレビやネットなどで海外の街やゴミの情報を目にすると、確かにひどい状況の国も多く見られます。そんな他の国にも浸透するように、これからも分別をしっかりとし、綺麗な日本を皆さんで保ちたいですね。動画を最後までご視聴いただき、ありがとうございました。動画をご覧いただきありがとうございました。グッド評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。合わせて家庭内問題を扱ったセカンドチャンネル、スカットピエンチャンネルの方もご登録いただけますと嬉しく思います。またのお越しをお待ちしております。